10時20分になりました。今日は天気がいいですねということで、どんどん夏が近づいてる。昨日はちょっと寒かったんですけども、今日はなんか非常にね、天気が何でしょうね、日差しが気持ちいい、そんな、月曜日でございますけれども、皆さんいかがお過ごしでしょうか。さあ頑張れ南葛 SC のお時間がやってまいりました。私ご案内いたします井上真と申します。そしてお隣は今日は非常に元気なんじゃないでしょうか、この方です。どうぞ。南葛 SC 浅田です。ありがとうございます。おはようございます。爽やかな朝をお迎えになったんですよね。そうですね、はい、これの番組はあのサッカー番組ということで、それも J リーグとか、はい、そういうのではなくですね、 J リーグを目指す葛飾区のアマチュアサッカーチーム、キャプテン翼の原作者、地元出身高橋陽一先生が、発起人になりまして作られました南葛 SC、 漫画と同じねタイトルでやっております。南葛 SC応援する番組でございますということで、はい、昨日もですね東京都リーグ2部というところでリーグ戦を行っていまして、 J リーグ昇格に向けて毎年毎年頑張っているわけでございます、はい、昨日の試合の結果なんかも今日お伝えしていきたいんですけれども、浅田さんがこんなに爽やかだということは、いい結果だったんじゃないでしょうかということですね。なちなちよくしなちなち今日の、天気のような晴れやかな気分に、昨日は6連勝をかけまして、首位キープをかけまして戦った試合でございましたけど、どうなったんでしょうかということで、そうですね、今日も、南葛 SC というチームが頑張ってるよっていうのをお伝えしつつ、はい、サッカーにちょっと突っ込んだお話なんかもねしていけばいいと思っておりますのでね、気軽にお耳を傾けていただきたいと思います。それでは今週も行ってみましょう。頑張れ南葛 SC、 キックオフ。皆さん、井上監督に来ていただきました。監督、おめでとうございます。ありがとうございます。今のお気持ちを端的に聞かせてください。前半はちょっとヒヤヒヤしましたけど、はい、まあ、後半は大悟が入ってね、はい、スーパーシュートが入ってから、はい、やはりチームに勢いが出たんで、はい、ただ最後の方はまだ爪が甘いんで、また今日も本当に雨の中ありがとうございました。次回も応援よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。見事勝利を飾っていただきました向笠稔監督にお話をいただきました。というわけで浅田さん、はい、昨日、葛飾総合スポーツセンター陸上競技場の方で夜行われました、南葛 SC、 我らが南葛 SC 対対戦相手は東芝 EGS、 東芝 EGS ということで、非常に強いチームですよね。そうですね、去年も当たって、はい、去年は 1-1 で確かそうですね引き分けたんじゃないかな。引き分けました。去年は金町でやりましたよね。そうですね、金町にあります新宿未来公園で、はい、はい、やりましたけれども、今年は見事にスコア発表していただけますか。はい、6対1です。やりました。ありがとうございます。さすが葛飾南葛 SC、 すごい6点取りも取ったりということですが、もう雨も強くてね。そうですね、雨も強い中、うん、本当に寒い中ですね、ちょっと観客の方には本当に大変な思いをさせてしまったんですけども、はい、ありがとうございます。本当に来ていただいて、ね、ただその分内容的にはいい内容で、はい、まあ、ちょっと前半は、うん、まあ、風がちょっと強かったんでですね。そうなんですよ、なかなか難しい状況で向かい風ね。そうですね、で僕は横から見てました、スタジアム DJ としてね、はい、雨がやっぱり斜めにね、南葛のゴールに刺さるようにね、はい、降ってましたので、これは前半結構しんどいだろうなと思ってたんですけど、やっぱりそうだったんですね。そうですね、東芝さんも本当はキックオフが逆だったんですけども、はい、やっぱりそのキックオフ取ったことによって、あ、なるほど、じゃんけんで勝ったことで、ね、そうですね、コイントスで勝って、うん、東芝さんが逆を選んだんですね。なかなかサッカーってそこずらさないですよね。そうです、本来ずらさないんですけど、そのぐらいの、そう、多分東芝さんとしてみれば、うん、駆け引きがあった、はい、うん、前半に畳みかけようと、南葛が強いっていうの分かってるからね、はい、前半ちゃん勝負しようというとこがあって、はい、エンドチェンジをしたところ、やっぱりちょっと最初苦労しまして、大変なかなかゲームでしたけども、序盤は結構押される展開というかね、南葛もちょっとこう、そうですね、パスもつながらない感じだったところがあったかなっていう感じ、ね、そうですね、まあ、グランダーのパスも本当にスリッピーなコンディションでしたし、はい、もう芝がバシャバシャでしたからね。そうですね、早かったんで、ボールのスピードが、はい、なかなか難しい状況ではあったんですけども、そんな中、前半19分に、はい、ファールをね、誘うプレーで南葛が攻め入って PK を獲得して、そうですね、1点目をね、はい、取りました、引田大和選手が、はい、
ピシッと決めてくれて、はい、あれで結構楽になったというか、楽というか、まあまあ、ちょっと落ち着きがもたらされたというか、ね、ちょっとこっからまあエンジンかけたいなっていうところはありましたが、ただそんな状況の中でも、はい、やっぱりまあまあまあ選手たちもハーフタイムの時とか、あの前半出てた選手なんかは言ってましたけども、難しかったって言ってますね。やっぱ風っていうのはだってキーパーの選手が蹴った、はい、ゴールキックがちょっとなんか戻るじゃないですけど、そうですね、浮いちゃうというかね、戻っちゃいましたね結構すごかった、はい、今日ねあのタパさんから、はい、あのメールいただいてるんです、はい、ありがとうございます。スタッフの皆さん、緑川さん、マーさん、おはようございます。昨日のトリーグ、ね、第6戦トヨチュベ EGS 戦現地観戦しました。ありがとうございます。もう濡れながら声出し応援お疲れ様でございました。ありがとうございます。いつも前半相手に押し込まれている時間帯での2点目のお話です。確か正木選手からのフィードから津波選手のクロス、そしてレオのゴールという少ない手数であげたゴールが後々の試合展開に聞いたように思い印象に残るシーンでしたということで、はい、土曜日もクラブチーム選手権見に行きますということで、ありがとうございます、はい、これ間違いないですか。間違いですね。正木じゃなかったですね、はい、そこ砂岡のフィードだったと思いますね。なるほどなるほど、まあまあまあ、だけど合ってます流れ的には、はい、でもレオが決めたということで ね、あれもやっぱ決定力ありますね。レオ選手も前節大爆発でしたけども、まあレオのゴールもナイスゴールでしたけども、やっぱああいうことのトレーニングは結構積み重ねて、あ、いい形だったんですね。日々平日のトレーニングでやってますので、はい、まあ、田部さん本当に毎試合来ていただいてるので、はい、よく見ていただけるなというところがあって、まあ手数をいかに少なくしてゴールまでたどり着こうっていうのが今テーマでやってますので、そっか、はい、じゃあ 1-2-3 ポンみたいな感じだったわけですね。そうですね、まあ、理想は本当にそのぐらい早く手数かけずにいって1点取れるのであればそれが一番理想ですね。いや、これ皆さんねぜひ見に来てください。ブラジルから来たんですよ、レオ君っていう子はね、はい、まだ20歳そこそこ、昨日ですか、一昨日ですか、誕生日迎えてですね、あら、おめでたい、22歳になりました。22歳だけど娘さんが、ね、はい、いるんだよね奥さんと娘が生まれたばっかりのブラジルに残してね、やってきて、はい、やっとね葛飾の水に慣れてきたんですね。慣れてきましたね、はい、セブンイレブンの揚げ鶏をめっちゃ食べてるっていう噂ですよいや、今はフラッと金町の、ね、まあ、いろんなとこにうろうろしてると聞きますけど、自転車で動いてるということなんでね、はい、ちょっと細身の彼がレオ君なんで、はい、でレオ君はねシュート入れるとすぐバク転をクルッとするんでね、あれは速中ですね、速中って言うんですね、バク転グリーンとあれ見物ですから、難しいんですよあれ、あのね、あれを見ながらスクールの子がうわすげーとかね、なりますよね、身が軽いんですよね。で僕もあのスタジアム DJ やってるでしょ、だからゴールした時にゴールって言いながら誰誰誰って見るんですけど、レオはねすぐクルッてやってくるんだ、あ、レオ決めたんだわ、ね、かりやすいですね、わかりやすくてありがたいね、みんなああいうの決めてほしいですよ2点取りました。そしてその後ねちょっと余裕が出たかなと思いきや、はい、失点するんですよね。そうですね、ちょっと風のスリッピーなコンディションとちょっと対応できなかったですね、あれはちょっとちょっとワンバウンドアンラッキーでね、あの長く蹴ったもうあれシュートじゃなかったかもしれないですよね、いや、まあまあ、なんとなくポンと放り込んだんだと思うんですけど、ワンバウンドしたボールがあのキーパー小野選手の頭を越えて、ちょっとあの目測をね、そうですね、誤るというか、まあ、あの風と雨ではなかなか、まあまあね、ちょっとキーパーの大野も下向いてましたけど、まあまあしょうがないと、しょうがないでしょ、はい、あれはね。でそれ2対1と、でその後もちょっと決定的なピンチを迎えました。ね、さっきもちょっと動画で確認して、はい、この後ね、あの何日か後にサイトに載ると思うんですけど、まあ、今日明日中には、はいはい、あの更新します、はい、頭を越えてね小野選手のね、そうですね、その後ディフェンダー体を張って、うん、本当にあれは近藤大輔ですけども、もうスーパープレーですね。キャプテン翼のねワンシーンみたいな、そうですね、書き出しましたね。あそこで 2-2 されてたらちょっと分かんなかったですね。分かんなかったですね。あそこでやっぱ 2-1 で前半逃げ切って、あそこはみんなハーフタイムにあの控室に引き上げてきた時も、はいはい、みんなで、うん、あ、大輔助かったよと、やっぱ流れを変えるというかね、はい、雰囲気を変える、そうですね、プレーだったんですね。あれはもうナイスプレー、ナイスナイス近藤ちゃん、ナイスですね。近藤スペシャルやってくださいって言ってましたよ、なんか昨日なんか軽く叩いてましたよ。そうですか、終わってから。それはじゃあまたこの後の裏なんか ZC でたっぷりと3時間スペシャルで、はい、すんでね、ポッドキャストの方もやってます、ね、そして折り返しまして後半迎えます。前半はワントップで活躍してくれた目黒選手が、はい、変わりまして、はい、前半お疲れ様でしたということで、後半富岡大悟選手が出てまいります、はい、そして正木選手はマスコ選手に変わりますけれども、この富岡選手がなんと浅田さん、後半開始しかも風上を取りますよね。うん、ファーストタッチ、いや、もうファーストタッチ、ちょっとロビングみたいなのがあって、そうそう、相手のボールで後半がスタートして、はいはい、ピ
ボールを相手が陣地、南葛の方に蹴ります。で、変わったばっかりのディフェンスのマスコのとこに来て、マスコがそれをクリアしたと。ボーンと蹴って。そしたら富岡大悟はそれを。結構伸びたんですよね。で、ちょっと風で伸びて。で、キーパーもタイミングよくやっぱ前に出てきてしまったもんですから。もう1対1だということでね、キーパーも危ないと出てきたら。ちょっと角度がなかったんですけどね、富岡も思い切って。足速いですから、富岡選手もね、ちょんと触って、なんと交代ファーストタッチでゴールということで、本人も初めてやってましたね。後半始まる前のアップの時には、サブの選手の中では、俺この展開入りたくないなと言ってたみたいですけども、あんま得意じゃないななんて言ってたらしいですけども、まあ見事ね、やっぱ期待に応えてくれて、ただやっぱ目黒に代わって富岡が出てこうやって結果が出るっていうところがチーム力として素晴らしいところでありますので、目黒選手が散々向かい風の中、そうですね、追いかけ回して相手を疲れさせて、そうですね、ハードワークしてくれたので、後半頭で風下にね、僕は東芝の選手だったら風下に回ってしんどいなって時はあんな富岡大吾出てきたら嫌ですからね、そうですね、それがチーム力として今年上がってきてる中で、いい循環ができてる一つの要因かもしれませんね。そうですね。メグ選手もハーフタイム喋りましたけど、後半になってからも充実感ある感じしたもんね。そうですね。やりきってます。はい。自分が点入れないで後半メグ選手が入れてチキショーみたいな感じじゃないですもんね。うん、そうですね。ベンチに後半ずっといても、はい、すごくポジティブな話をしてますので。そうですね。1点が大きかった。それで 3-1 ですから、そこからは、はい、引田大和選手がまた後ろからのボールをヘディングで見事にね、いいゴールでしたね。いいゴールでした、はい、あれは本当すごいですね。清水周平のパスでしたけども、はい、まあパスが良かったですね、はい、いや清水周平選手とか谷本剛選手もね、ポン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 いいボールをね、供給してくれてました。すごくチーム力が光りました。そして58分引田、選手58分がもう一回富岡選手がね、今度はヘディングでした。そうですね、あと、はい、富岡とデビソンと2点決めましたが、残りはセットプレーからコーナーキックからということで、はい、うん、まあ、最近いいパターンの得点パターンのコーナーキックで決めることができたんで、風上に回ったからということだけではないんでしょうけども、終わってみれば6対1と、そうですね、ということで見事な勝利でございました、はい、そうだ忘れてました、富岡選手のインタビューがありますので、ね、はい、聞いてください、こちらです。ご紹介しましょう。今日の翼くん、背番号23番富岡大吾選手です。おめでとうございます。ありがとうございます。後半から投入ということでしたが、いきなりのあのシュート、振り返っていただけますか。まあ、後半スタートから出るってもう言われてたので、はい、もうまずはシュートを狙ってたので、ね、でもまあちょっとできすぎかなと。まずはどころか、あれファーストタッチだったんじゃないですか。はい、人生で初めてですね。あ、ファーストタッチでゴール。皆さん、人生初のファーストタッチゴールそうです。素晴らしい、感動いたしました。そして、10分後ぐらいにはもう2点目も叩き込んでいただきましたけど、そちらも振り返っていただけますか。まあいい形で後半入れたので、はい、まあ、時間もまだまだあったので、まあ、追加点もちろん狙ってたんですけど、ちょっと3点目取るチャンスあったんですけど、ちょっと力んでしまったので、はい、まあ、そこは次回に取っておきます。次回に取っておくということでございます、はい、さあこれで南葛6連勝ということですけれども、さあお客様に、ファンの皆様に、次節以降に向けて、そして昇格に向けてメッセージ、熱いメッセージをお願いします。まあ、これがちょっと暑い季節になってちょっと厳しい戦いが続くんですけども、ぜひちょっと会場に来ていただいて、皆さんの声援があれば僕たち必ず勝てるので、次回もぜひ会場に来てください。よろしくお願いします。ありがとうございました。今日の翼くんは背番号23番富岡大吾選手でした。ありがとうございました。さあ富岡選手のインタビュー、力強い宣言もらいましたね。必ず次も勝ちますということでね、はい、いやもう本当にインタビューで言ってましたけど、これで6連勝ということで、はい、勝ち点6-3-18、はい、暫定トップ変わらずですよね。そうですね、はい、このままいけばもう優勝、はい、全勝優勝ということでね、もう横綱相撲を取っているということなんですけど、浅さん、次回は7月の2日ですね。そうですね、公式戦は7月の2日になります、リーグ戦になります。その前に今週の土曜日に、はい、クラブチーム選手権が、はい、ございますので、これはまた違った戦いをね、はい、トーナメントで戦っている、ね、ということですね、はい、そちらもぜひ注目して、はい、今ウェブの方が充実してますのでね、はい、ぜひ南葛FCのホームページ見ていただきたいなと思っております、はい、そしていいお知らせもう一つでございます、ウィングス、はい、女子の方ですけれども、はい、はい、浅田さん、皇后杯の東京予選が始まりまして、はい、はい、皇后杯というのは、男子でいうとこの天皇杯 の、うん、はいはい、女子のバージョンになりますけども、うん、はい、前年度、まあ、上位成績でしたので、うん、2回戦からのスタートという形で、昨日も3-2で
勝ちまして、やりました、はい、次戦につなげることができましたので、はい、はい、ぜひウイングスの方もご声援いただきたいなと思っております。強いですかね、ウイングスは黄色いユニフォームのこの写真に なってますけども、そうですね、黄色もあるんですね。あ、今年から変わりました。変わったんですね、はい、新規一点黄色でということで、はい、こんなウイングスもね、いいですよね、あのいい色です、はい、女子チーム本当にあの強いですから、強いですね、女子サッカーすごいですから、はい、面白いです、はい、はい、ぜひ見ていただければいいなと思います。ウイングスという女子チームもね、はい、一緒に活動しております。そして大人から子供までトップからスクールまで、ね、はい、ジュニアユースもございます。ございます。近くをこう全体で巻き込んで、そうですね、サッカー文化とともに人の触れ合い、はい、そして地域のね、喜び触れ合いをね作っていければいいと思って、スポンサーの皆さんありがとうございます。ありがとうございます。まだまだ募集させていただいておりますので、はい、ウェブの方でチェックしていただければと、よろしくお願いします。おります、この番組裏ポッドキャストもやっております。ウェブの方から飛んでね、裏話もねいろいろやっております。今日も撮ります、お願いいたします。この、表の方の番組でもメール募集しております、メールは 789@kfm789.co.jp でお待ちしておりますということでございます。それでは次戦に向けて浅田さん一言お願いします。はい、まあ、これから8月までほぼほぼ連戦になってきますので、ちょっと暑い時期になります、うん、今富岡も言ってた通り、うん、まあ、我々も体調管理気をつけてベストのパフォーマンス出せ、あの見せできるように頑張りますので、はい、皆様もあの体調を整えていただいて、ぜひ会場にお越しいただきたいなと思っております。待っておりますよ。というわけでこれからも葛飾総合スポーツセンター陸上競技を集まっていただいて、はい、楽しみましょう。南葛絵師を応援してください。それでは来週またお会いしましょう。井上馬でした。浅田でした。それでは来週も頑張れ南葛絵師。